お腹が空きすぎて意識が朦朧としてきたよ。そういうこと言わないで。チャイもお腹空いちゃった。黒蜜きな粉の甘いお餅が食べたいな。あ、カリちゃん疲れてるんだ。お疲れ様。おいおいおい、嘘だろ。もっちもちに膨れ上がった信玄餅が目の前に歩いてきたよ。こっちだったら膨れ上がっちゃう。これ夢じゃないよね。何言ってんのカリンちゃん。さっきから幻を見ているかもしれない。舐めて確認だ。いただきます、メロン。なんじゃなー、信玄餅の時には狂気になるということを知ったよ。もう髪の毛トリートメントしたばっかりなのに。もう一回トリートメントしよう。ティモテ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 メロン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 ティモテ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 メロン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 ティモテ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 メロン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 。いいねボタン並びにチャンネル登録をお願いいたします。メロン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 ティモテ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 メロンメロンメロンティモテ。